ゴジラが来た時の面白対処法。はぁ、なんでここにゴジラがいるんだよ。どうやら東武東上線に大量の放射能があったか。いやなんでだよ、東上線に放射能なんてねえだろ。っていうかこんなこと言ってる暇ねえよ。早くゴジラを仕留めねえと。それならいい方法があるよ。追い隠されてるじゃねえかよ。うるさいわボケ。はぁ。ゴジラは？あ、殲滅した。何あっさり殴って解決してるんだよ。これが一番効果的かと思って。どういう理由だよ。